蝋型鋳物は金属の成形法として鋳造加工を人類が知ったごく初期の頃からエジプトや中国など古代文明の進んだ国々で使われていました。我が国にこの技法が伝えられたのは奈良時代で、奈良薬師寺東院の聖観音像、法隆寺金堂の釈迦三尊像などが初期の優れた蝋型の作品として名高いものです。鋳物の原型中最も優れ、作者の気持ちを表し得て美術的な趣味のあるものは蝋型です。元来蝋型はそのまま保存し鑑賞するものではなく、必ず鋳物に用いるものです。蝋型が鋳物にされて銅に移された時、自由自在に細工された柔らかさが硬い銅に変わっていく、その趣は言葉に言い表し得ない蝋型の最大妙味です。この蝋型鋳物というのはマネ土焼き型鋳造法の一つです。蝋型鋳物の製作工程ですが、大きく分けて6工程あります。まず1番は中子作り。2番は蝋型作り。3番は塗り込め。4番は鋳造。5番は仕上げ。6番は着色。以上のようになります。蝋型作りに使用する工具ですが、奈良時代に使われたものとそう変わらない原始的なものと思っていただきたいと思います。まず焼きべらと竹べらがいります。焼きべらは8番ぐらいの針金を30センチぐらいにして先の方を整えたものと、焼きごては丸い形角のもの、小物を作る場合の小型のものと数子を使用し、竹べらは武者竹という竹をヘラの型に作り、何回となくとろ火で油を染み込ませるわけです。用具はこのほかコンパス、定規などもありますが、あとはほとんど指先の仕事です。蝋の主なものは2通りほどで、ミツバチの巣から蜜を絞り取った後に残る蝋質のもの、これを蜜蝋とか黄蝋とか言っています。これに松から取りました松ヤニとを分量を半々に合わせます。この蝋が蝋型を作る一番主要な蝋で、蜜蝋と言っています。このほかに地張り蝋、中子と地張りを密着させるための引きちゃん、あまり細部の仕事を要しない部分を作るためのタガブチ蝋と、蝋の種類はこの4種。他に2、3、パラフィン蝋、木蝋、白蝋があるわけです。まず中子作りからですが、鉄芯などに縄を巻き、その外側に下付けといって山土と粘土でこね上げた土を塗って乾かして、その上に中マネ、上マネをかけて乾かし、中子の出来上がりです。
銅型作りですが、中子の外側の製品に相当する原型をろうで作ります。はじめに一定の厚みを出すために転がしをかけて、一定の厚みに地張りろうを伸ばし貼り付けます。蜜蝋を薄く塗って焼きごてでなぜ上げます。これを村取りと言います。続いて文様付けですが、作者の気持ちを表し得た文様を焼きべらと竹べらを使って肉付けをし、同じろうで湯口をつけ、ろう型作りが終わるのです。
塗り込めですが、ろう型が出来上がった上にとのこと粘土水で溶いた肌真似を塗り、乾かし、粘土に和紙、綿などの繊維をこね入れた絵で砂土を塗り、水分を取り除きます。長さ3センチぐらいに切った藁を混ぜ合わせた粗土を一定の厚みに塗りつけ、焼き土の塊で水分を取り除きます。鋳型の補強のために筋金を細かく入れ、その上に2回目の粗土を塗りつけ、水分を取り乾かします。この乾かす場合は、土の中にろうの原型が入っているので、火を使って乾かすことはできませんので、すべて焼き土の塊、この場合私どもは吸わせと言っていますが、この吸わせで水分を取り乾かすのです。鋳型が割れないように外側に針金を巻きつけ、中子の新金と縄を外し、中子と外型が開かないように粘りの強い粗土で上下を包み込み、湯口をつけて乾かします。これで鋳型が出来上がったわけで、これより鋳造になるわけです。鋳型の湯口を下にして、石で囲いをした中に収め、下から松灰木で焼き脱ろうします。さらに高温で焼き、鋳型を焼き上げ、ろうが流出した後にできた空洞に溶洞を流し込みます。
鋳型が自然に冷めた後、鋳型を壊し、付着している砂を除去して鋳物製品を取り出します。これより仕上げですが、作者の気持ちを自由自在に細工された柔らかさが損なわれないように仕上げなければなりません。いわりを取り、つなぎも外し、湯口を取り除きます。仕上げにはヤスリ、線、タガネなどを使って鋳物を壊さぬように注意をしながら仕上げます。底板は友底、針底、締め底とありますが、この場合は銅と別々に鋳込んだ底板を金槌、タガネで勝ち締める方法を使ってあります。着色についてはいろいろな着色方法がありますが、今回は焼成銅色といって作品を一度炭火で焼き、皮皮を取り除き、その上に青緑色を何回も塗り仕上げてあります。これで作品が完成したわけでありますが、ろうを用いてあるものを作るのに、作者のヘラの跡、作者の指先の跡は直ちに鋳物に現れ、そのまま鋳上げたものになるので、その原型の妙味を失わないことは他の何物を原型にしてもろう型には到底及ばないので、そこが最も優れている貴重なところなのです。